なんか思ったよりサンドイッチうまくできよかった俺ね。調理がいらっけ楽じゃない、乗せるだけじゃけ。じゃあうわーやっぱ綺麗やね。ちょっとでも切るときにこのツナがさぐちゃぐちゃになっちゃった。じゃあこれ持って今からピクニックに行ってきたいと思います。じゃあ次回はピクニック編ということで、はい、お楽しみに。はい、オープンカーでドライブしてピクニックしに行きます。じゃあオープンにします。はい、わお進んでしまった。晴れてますね、はい、ちょっと私は日よけのため毛布を。なんか俺らがさオープンカー乗るとき特別暑いよね。ねえ今日も暑いね、うん、でも風はね気持ちいいんだけど、うん、なんだかんだでもオープンにしたの久々じゃない。久々。最近暑かったりとか雨が多かったんであんまりする機会がなかった。やっぱり開放的だ。うん、布団かけとるみたいで面白い。はい、ということで前回ピクニックに行くためにサンドイッチを作ったんですけども、そのサンドイッチを持ってただいまドライブしているところでございます。ピクニックへ行こう。行こうの回ですね。そうです。せっかくオープンにして走るんで恋峠っていうね峠道を走って目的地の方に行きたいと思います。はい。あー、くしゃみが出そう。あっ、あっ。白目がやるよ。日を浴びるとすぐ眠くなるハムちゃん。曲がります。こっからちょっとくねくね道じゃけん、酔わないようにね。運転手の俺は楽しすぎるんだけど。わお、バスが来た。俺こういうところ走っとって思うのがさ、毛虫とか落ちてくるのが一番怖い。やだー、まあ、それだけだけで無理。ハムちゃんオープンカーは飽きてないっすか。うん、まだあんまあんま乗ったことないしね、うん、でもやっぱ暑いわ。なんか突然暑くなってきた。またすごく暑い。うん、お、めっちゃうまいんだけど。はい、着きました。暑いね、ちょっと。でも自然がすっごい豊か、うん、上にすっごい公園があるはずです。あるはず。涼しい公園がありました。あおちゃん遊んでき。あれ一人で、うん、寝とっちゃるけん。よいしょ、着きました。さあもうね、私はお腹がペコちゃんなのよ。いただいちゃおうか。いただいちゃいましょう。じゃあ、あ、ごめんなさい、いただきます。じゃーん。ビールの朝日のビールの入れ物に入れてます、いつもこういう
いやー、日陰でいいところあってよかったです ね。日陰超涼しい、うん、日向はちょっと汗が出るぐらい暑いんですけど、うん、はい、じゃじゃーん、はーい、ありがとう。どっちかどっちかわかんない、多分、あ、これはハムちゃんですね、ハムちゃん作、じゃじゃーん。このサンドイッチはね、うん、1個前の動画で2人で一緒に作ったんですよ、うん、はい、よかったらそっちの動画見てない人は見てみてください。僕の特製サンドイッチの作り方を動画で話してます。大丈夫かな。そんな話したっけ、作ってるとこ。俺のこだわりないか。じゃあもう食べちゃいますか。はい、じゃあハムチーズレタスからいただきます。じゃあ私卵。うまい、うん、めっちゃ美味しいんですけど、めっちゃ美味しい。うん、美味しい。うまっ。うまいね。めっちゃうまいんだけど。うん、じゃあこれ私が作ったツナチーズレタスサンドイッチ。めっちゃいいじゃん。うまい。めっちゃ合う。ツナとチーズ。じゃあ次は私が作ったハムレタスチーズ、うん、食べてもらいたいと思います。いただきます。うん、おいしい。あ、食べちゃった。うんうん、うん、どれもうまいサンドイッチ。うん、あ、チーズおいしいねえ。めっちゃこのサイズ食べやすいよ。うん、食べやすい。これ食べる、うん、ごめんね、一気に。あ、おいしい。うまいよね。うん、って言ってもほぼ具材一緒なんですけどね。まあね。でも具材のなんか量とかが全然違うから、うん、マヨネーズ具合とかね、うん、あ、ありがとう。何あいつ、うん、あ、そっち行きなさい。ま、やだ。よし、あー、どっか行った。やだっつったっけ。うん、うまっし。こういうところって子供と来てもいいしさ、うん、ああいう風にワンちゃんと来てもいいね。うん、めっちゃかわいいやん。うん、あれ、ごちそうさまでした。美味しかった。食べましたね。食べました。美味しゅうござんした。ごちそうさまでした。そうでした。あ、でもマジここ気持ちいい。風が超涼しい、うん、ちょっと俺ここにビニールシートじゃないブルーシート引いて昼寝したいんだけど。気持ちよさそう。はい、じゃあということでピクニックしてみたんですけど、どうだったでしょうか。もうこの時期になったらこうして日陰入ったら涼しいんで、うん、あのぜひ皆さんもねピクニックしてみてはいかがでしょうか。もうそろそろ本当、うん、ピクニックの季節だっけ。そうですね、やりやすくなるんじゃないかな。でこのチャンネルの方では、今年より10万人突破目標としてますんで、チャンネル登録がまだの方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。であと、このチャンネルの他にグループで活動しているわちゃみち事件もありますので、よかったらそちらの方もチャンネル登録よろしくお願いします。あと Twitter、Instagram、TikTok なども概要欄に貼ってますので、よかったらそちらの方もよろしくお願いします。ということで本日も最後までご視聴ありがとうございました。狙ってます。どうぞ。いいの、うん、やった。何があるかな。
じゃん。うわ卵が余ってる。おお。美味しい。やっぱなんだかんだ卵が一番好きかも。うん。